いな。すげえ。マジで。なんで釣れるのかったんだけ。どこ狙えばいい？来た。すげえ。でかい。大きい大きい。取れる、まだいける。諦めないで。マジどうしよう、私も絡んだ。やばいやばい、傘やばいこれ。ナイスー。よっしゃ、上野君こっち向いて。でかい。ナイスー。水は収まるから。やばいや。これじゃないの？違う、傘のデーゴじゃないの？あ、マジかよ、違うやん。アジじゃない。メバルいだ。メバルいらねえ。私アジやった。